ったらダメなんだって。ダメなんですか。係のおっちゃんが今言ってた。まあそうなんですけど、ちょうど人との対比がいいというか。
いいやね、いいやね、また。
書いてあった。こっちに書いてある。あ、あっちに書いてある。こっちに出て。